あの女性が、うん、最近このコロナになったあたりぐらいから、うん、売り上げがすごいらしいんです、契約が保険の、上野に来たらなんかあるんじゃないのかっていう、この場所よりもわざわざ雨の中歩いて変わったとこ行くんだろうかっていう感じがするよね。対象者ずっと待ってる感じだね、人が。そうだね、なかなか、うん、ここで人と会うんだろうか。結構待って、もう15分ぐらい待ってるでしょ、はい、普通ね、ここで待ち合わせだったらもうちょっとメジャーな出口あるんですけどね。確かにね、この上野駅、うん、聞いたことないですよね。いや俺も初めてこんな出口あるんだと思ったね、はい。じゃあ公園口とか、うん、忍ばず口とかあるじゃないですか、うんうん、山下口っていうのね。ね、結構ここに来るのも大変だったけど、なんだろう、ちょっと結構キョロキョロするよね、あの対象者。めちゃくちゃしてね、周りを伺うでもないけど、はい、でもよく 見るよね。見てますね、周りを。なんか気になるかと興味があるだけかは分からんけども、携帯もすごい見てますね。え、あ、本当だ、見てるね。うん、ですね。まあ職業的なのもあるとは思うんですけど、ね、ああ、営業だからね。営業職。すごい歩く人を見るね、あの人は。うん、あ、来た、接触したね、はい、うんうん、白いパンツですね。うん、男の人、何歳ぐらいあれ。40半ばかぐらいですかかな。うん、行きましょうみたいな。あ、行ったね。行きましょう。おお、行こう行こう。いや、なかなかちょっと雨の中なんでね。そうね、大変です。ね、こういう時あの傘さすとやっぱ撮影が大変よね。そうですね。うん、だからあれなんです、今回の、うん、まあ、依頼者が、うん、まあ、ちょっと名前言えないですけど、大手保険会社からで、うん、あの女性が、うん、最近このコロナになったあたりぐらいから、うん、売り上げがすごいらしいんです、契約が、保険の。ここまで契約がいいと過去の流れからいくと引き抜きを受けるらしいんですね、うん、なるほど、エースだから、はい、はははなので、もしかしたら、うん、その引き抜きをされる人とも会ったりしてるかもしれないから、ははは、ちょっとそこら辺の速報調査をしてほしいってことなんですよ、うんうん、ただ、まあ、あの人が、うん、その引き抜きの人なのか、うんうん、まあ、保険のお客さんなのかは、うん、ちょっとまだ分かんないけどね。なるほど、なるほど。うん、まあでも、ね、会社から方面から来て、そうですね。駅でキャッチしたけど。神田から来ましたからね、会社。で、なんか聞いたところによると、うん、やっぱ今こういう大手の会社って、うん、こういう、なんですか、営業の方が、うん、ちゃんとどこにいるか全部把握するために、うん、アプリとか入れてるらしいんですよ、どこどこで商談中ですよみたいなとこ。今回の対象者の女性が、うん、上の近辺で、うん、なんか営業周りとか説明するときが、うん、やっぱ数字の上がりがいいらしいんですね。ははー、なるほどなるほど、まあ、だから予定表だと今日上野なんで上戸でっていうことだったので、まあ、今のところは、うん、まあ、怪しい動きはないかなというところですね。うん、確かにね。はい、まあ、でも上野に来たらなんかあるんじゃないのかっていう、他の場所よりも、ね、まあ、距離的には別に普通のお客さんとの距離の感じをするけど、どうなんかね、傘が大きいからかな。まあちょっと距離感がね、傘差してるんで、うん、ちょっとあの男性は、はい、なんだろう、例えば保険会社のヘッドハンティングだから保険会社の社員ってことでしょ、それって、はい、っていう風には見えない感じがするね。あ、ちょっとなんかなんだろう、 IT の社長風というか、うんうん、確かに確かに、
お金持ってますよ的な、うん、なんかきちっとしたなんかそういう人じゃなさそうですね、うん、そうね、なんかあの対象者の方は他にも保険の外交員っていうね、はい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 、営業の上下揃いのスーツみたいな感じするけど、はい、そうね、あの接触者の方はねそうは見えないね、そうですね、うん、まあでも具体的に何かがおかしいっていうわけでは今のところないってことだね。だからちょっと会社的には抜かれちゃうのは怖いんじゃないですか。やはり大手の会社さんでもいろいろ具合はあるらしいんですけど、うんうん、そういう個人マンとしてるところだともう、うん、全部もう何割上げるとか、うん、本人にじゃあ6割で会社4割とか、うん、もう割合からやっぱりトップセールスが違うかったりするらしいですね。あと独立する方も多いらしいんですよ。なるほどなるほど、フリーランスなんてね、そういうのをちょっと、うん、前例を作られてしまうと、やはり5、6人一気に、うん、音を組んで抜けちゃうらしいんです。そのチームだとか、ごと、はい、なるほどなるほど。そうまあでもこうやってね、はい、身辺調査するってことは会社にとっては有益な人物なんだろうね。いや、なんだと思うんですよ。なんかでも砕けた感じで話してるんですよね。なんかちょっと笑い合いながらっていう。そうですね。だけどこれちょっと利口あるあるですけど、うん、雨の日って逆にちょっとやりやすいっすよね。あこの傘ね、うんうん、差してて、確かにね、カメラを傘で隠せるっていう、うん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 、普段だったら僕らそれぞれのカメラで、うん、撮ってね、うん、あの尾行したりして回ってますけど、うん、今度逆に傘なんで、うんちょっとレッドスターに回してもらいつつ、うんうん、僕は傘差しながら、ありがとう、ちょっと解説をしながら進めるというのも、うんうん、自然ですもんね。これ晴れてたら、うん、何ブツブツあいつら喋ってんだったんで確かにね、今日は逆に、うん、このゼロ円探偵企画的には、うん、いいですよね、うんうんうん、その距離感もね、はい、なんかでも普通、例えば普通にね、うん、あの保険の、まあ、商談しましょうだったら別にもう駅の構内も喫茶店あるだろうしね、わざわざ雨の中歩いてですよね、うん、なんか変わったとこ行くんだろうかっていう感じがするよね。あ全く分かんないですね。ねえ、だけど、うん、会社員の女性も仕事しっかりやりますみたいな感じしますもんね。いや本当ね、まあ、結構美人だもんね、はい、この人ね。やっぱルックスいいんですね、うん、こういうトップで営業の女性の方というのは、うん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 、そこでこう営業の質も変わってくるってのもあるんだろうね、はい、うん、ものすごい、やはり僕もプライベートで、うん、そういう保険の方とかよくお話しますけど、はあはあ、本当に、うん、見えてるみたいなスカートが最初に見えてる、はい、どういうこと、もう短い、ああスカート、スカートね、はい、あ そんなんがやはり結構フェロモン出していくっていう、僕いろいろお話聞いたんですけど、おうおう、やっぱりそれぐらいでいくと簡単におじさん落ちるらしいんですよあと、うん、まあ、パッとものすごい嘘でしょっていうぐらい胸にね入れるとやはり上がるらしいです。へ、うん、今回は1対1じゃないですか、うん、1対1までいければ、うんうんうん、今は大体なんかズームでお話ししてとか人からの紹介でとかで、うん、何回かお話しして、うん、最終的にそのクロージングって時があって話するらしいんですけど、うんうん、その時にもう短いのを吐いて、あもうあの、うん、パッと入れていけば、うん、ほぼらしいです、異性の場合は、そして、うん、実物にも会いたいと思わせるような、はい、でその人で何か入るね、入るね、入ったな、その人で決まるといろいろ周りも紹介してくれる。ここ何回ですか。何回数を言ってみる。あれそんなに大きいやつか。うん。2階だ。あ、そのコーヒー。ちょっとコーヒー屋さん、はいはい、ちょっとどうしようか、潜入する、はい、一回ちょっとじゃ入ろうか。愛ってお金で買えると思いますか。
じゃないですかね。やっぱりそうですよね。お金、うん、お金で愛は買えないって皆さんおっしゃるんですよ、うん、でも保険っていうのは愛をお金で買えるんですよ。愛を愛する奥さんいらっしゃいますので、その奥さんのために保険に入るっていう、そのお金をお金に愛を込めることができるんですね。はい、ちょっと特別なプランを私でご契約していただくとついてくるという形にはなるんですけれども、まあまあまあ、もちろんその元々のプランの方でもご納得いただいた上でそちらのプランの方を付けさせていただくという形になるんですけれども、おかわりで、それはまあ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 、あれですね、そのご従業員の方を紹介していただけたりだとか、もちろん紹介します。契約の方はやっぱりその特徴をつけたことによってすぐ解約されるとかいう考えの方もいらっしゃったりするんで、まあまあまあ、ちょっと、そんな大きい声では言えないんですけど、まあ夜の方の声はちょっと大きいんですけれども。え、お姫様ですから、そうですね、B プランなんですかね。A プランか B プランあたりですよ。いや、A はね、はい。よく言う人です。でも、ちょっと時間がね。なるほど、時間があまりないですね。やっぱじゃあとりあえず B から行こうかな。じゃあ B で、うん、B お願いします。全然問題ございません、うん、A の方をご選択されるときは従業員の方とかご紹介、もちろんその場に連れてきていただけたりとかって、え、それは3人でてよ、ああ、そういうことも、ね、あるのかな、プランさん、私3人で追加してもいいかもしれないですね。オプションで、はい、オプション好きだな。そうですね、これで OK なんです。すごいね、そういう、え、だいぶ2位の人と差がついてるでしょ。そうですね、今はありがたいことに結構ぶっちぎりで、初めてやったのなんだって。いえいえ、結構あるんです。そうなの？そうなんですよ、意外と多いですよ、そんなもん、パンタルのフィクション載せたいだと思うんですね、意外と結構あるんですよ。さっきお誕生日って8月3日です。8月3日なんですね、なるほど、やってるんです。ああ、ちょうどそうですね。ちょっとね、3番目だったら、やっぱ、誕生日前とかに始めた方がお得だったり。ああ。なんか、オプションとかがあるから、もう全然今すぐでも、よく考えるんです。そうですね、よく。B プランですかね、とりあえず。じゃあ、B プランで、全然私の方は問題ございませんので。変な会話してましたね。いや、会話しとったね。なんか時間がないから B でとか言ってました、ね、うん、保険のプランじゃなさそうでしたね。うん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 。でなんかその対象者の人も今度なんか、うん、もしもあの部下の方とか、うん、仲間が入られるときは A でみたいな。うんうん。そんな話でした、ね。でなんか先に会計して出てもらったじゃん。はいはい。で俺ちょっと片付けて出ようかなと思ってたら、はい、やっぱでも。A にしよっかなみたいな。あ、いやいやいや、なんかちょっとまた迷ってる感じがあったけどね。うん、どういうことなんだろうね。 ABC、 いや、なんか親父ギャグみたいなこと言ってなかった？あ、言ってました。うん、まあその話に乗っかって、あ、乗っかられる方か私はみたいな。あっちが渡るんだね。そうですね。何なんだろうね。なんか最初保険の話してたやん、ちょっと。はいはい、はい。なんか何、なんか愛をお金で買えるとかわけのわからないことだけど、なんかそういうクロージングトークみたいなのあったよね。で保険に入っていただいてみたいな話しとったけど、はい、そこからプランが出ると急になんかちょっとまた違う方向になったっていう。でもなんかズームで言ってたね、ズームで一回見たときはみたいな、ズームのとき私そんな話してましたっけみたいな。
でも実際に会ったらなんかいいですねみたいな感じで、はいはい、まあまあ社交、まあそういう話はあるか、こうなんなん、ね、社交辞令でもね、会ったら綺麗ですねみたいな、うん、ねえ、なんかだからここどっか移動するってことですか。あ、そっか、あでもこれ戻るんじゃないの、もう解散ってことですか。一応駅方面よね、これ時間がないからっていうのは、まあ、保険的に年齢的に、あ期間がかけるその自分が亡くなるまで時間がないから、えこのプランで B プランでいいやとかなんじゃないですか。かけてもその分年齢的に高齢な方だし他のも入ってるからみたいなことなんじゃないですか。ああそういうことかね、うん、ちょ向こう渡ります。渡ったね、うん、動いてますか、うん、分かんないですけどね。ねえ、なんか、うん、まだ判断つかんね、この状況じゃ分かんないです、うん、あら、入るね。ちょっと見てきます。うんうん、お願いします。受付をしてますね。あ、やっぱでも、こういう時は、ね、対象者の方が受付するんですね。保険を契約してくれそうな人ではなく、当然。まあ、やっぱもてなすというかカラオケでね楽しく過ごしましょうって言ってお客さんとの距離を縮めて信頼関係を築くっていう戦法なのかなと見えますけども、ただこの部屋の状況をね割り出してくれると思うんでさらなる情報を集めたいと思います。やっぱかったっすね。いやそういうことなんだね。いやだからうんうんうん。